どうもこんにちは、ヤナです。さて今日なんですけれども、皆さんに謝りたいことがありますっていうか、あの残念なご報告があります。ですね、前回、前々回の動画だと思うんですけれどもに発表したのは、あの新宿足部ホールであのライブが決定したということを告知いたしましたんですけれども、あの昨日の夜に突然メールが来て、あのイベントがキャンセルされました。もうすでに予約してくれてる方々にすごい申し訳ないんですけれども、あの共演者のインドネシア出身のバンドはビザ関係で日本来れなくなって、あのそのライブが成立しませんっていうメールが届いてたので、この度このライブは中止となっております。もう本当に悔しいです。皆さんもせっかくあの予約してくれたし楽しみにしてくれた皆さんもいるから、もうこんなすぐにこんな残念なご報告があるっていうのはすごく苦しいですけど、嬉しいことに9月3日にもライブがあります。イエイでそのライブはですね、同じく足部ホールで行われます。そのライブはですね、あのアコースティックナイトみたいな感じで、あの前のライブはもともとバンドとかラッパーとかいろんなジャンルの方が出演する予定だったんですけれども、今回はアコースティックイベントで私と同じようなシンガーソングライターの方々があの多いです。なのでもう少し安心してあのライブ会場へ来れると思うんですけれども、よかったらそこも来ていただけると嬉しいです。前の予約に関してはですね、あの E メールもあのもらいましたので、あの一人ずつその次のライブに変更しますかキャンセルしますかっていうメールを送らせていただきたいと思います。だけどそのメールを返してくれるかどうかちょっとわからないので、新たな予約フォームを作りたいと思います。ぜひ、もうちょっと先のことなので、あのまだ来れるかどうかわかんないという方々がほとんどだと思うんですけれども、まあ絶対行きたいという方々はぜひ Google フォームズで入力していただけると嬉しいです。いやーでも本当に悔しい。なんかもう早くライブしたかったから、もうもっと先のことになっちゃったのね、本当に悔しいんですけど、まあ、しょうがないことですよ。誰が悪いとかじゃなくて、しょうがなくそうなっちゃったんですけれども、まあね、ということでそういう短い動画ですが、あのぜひライブに遊びに来てくれたら嬉しいなと思います。いやーでも本当に早くライブしたいっていう気持ちが本当に強くて、なんだろう、もうなんか YouTube ライブでも弾き語りしようかなと思ったんですけど、ちょっとね機材的にちょっと難しくて、ちょっと頑張ってみます。ちょっとセットリスト決めて YouTube ライブやろうかなと思います。まだね、全然もう今パッとあこれやればいいじゃんみたいな感じになったんですけれども、まあ、ぜひあの YouTube ライブでも弾き語り聞いてみたいという方がいれば、ぜひコメントで教えてください。まあ、YouTube ライブだとね、全国の皆さんがねご覧になれるので、あのもう少し気軽くにいけるんじゃないかなとは思いますけど、まあ、だからそのライブをするっていうことにはあの変わりはないので、ただ少し予定が先になっちゃったっていうのと、あと出演するアーティストたちが変わっていくっていうことなんですけど、ぜひよかったらシンガーソングライターのイベントあの参加してくれたら嬉しいなと思います。ではまた次の動画でライブ配信でお会いしましょうね。バイバイ。